まあ全部やっとこうか。明日。うん、このきゅうり美味しい。今日のあの卵焼きは甘すぎたね。卵焼きが入ってたかね。甘すぎた。うん、難しいね。難しいね。塩梅が。甘すぎたり、はい、辛すぎたり、両極端。それだと遅いよね。そういうことじゃない。そうやと思う。ほんで、あの牛肉で巻いたのはどうやった？あ、美味しかった。あれ一番手がかかってるだけ。葉っぱ入れようか。入れようか。葉っぱ。葉っぱってどういうの？サラダの。ちょっと入れようか。うん、入れても。あの。うん。わさびないよ。わさびの少し入れようか。はい。これもちょっとね。うん。明日はまたお弁当せないか。はい。明日はもう簡単。うん。ハムを使う。明日も起こしてね。ハムを使う。うん。ハムを使う。これ、あの。うん、わさびな。そのわさびないうのがよく、うん、さっきサラダなって言わなかった。わさびな。何今の。ちょっとね、わさびのあれ、うん、匂いがする。あ、そう。うん。うん。おー、辛い。大きいの入れるんだ、それ。あ、そうやね、まあ普通に山盛りはいらんで、こっち入れるか、ほんな。うん、まあ、こっちがええ。まあまあ、どっちでもいい。いいで、それほどいい。これ、大きすぎらんね。うん、あの中にある場合って、あの前でも切れなかった、うん、まあ、どう思うかよね。これ敷いてあげんぞ。はい、いかん。わさびなだけに。え？わさびなだけにか。これ綺麗じゃないね。グリーンけんグリーン置いたって。いや、そんなことない。今日のシチューはね、はい、あの、南部鶏の入ったシチュー。へぇ、じゃない。いつも南部鶏やないかね。うん、美味しい。
あ、結構だ。美味しそうだね。うん。粘りっこ。美味しそう。もうよく食べてください。はい。お茶が沸いてないよ、まだ。あ、そうなの。うん、そこがこう。そう、からか。いやー、からか。ほかほか。もう炊きたてじゃないもんね。炊きたてじゃない、うん、けど炊きたてじゃない。あの、すぐ出し容器ね、うん、冷やさんと、これ冷やしとかんと蒸したらいかんの、うん、なんかお茶をやって、どうする、大根炊いたの、いい、ああ、欲しい。入れようか。うん。うん、これも。欲しい、欲しい。全然、大根じゃない。カブ大根に入れたきね。で、カブにしたきどんなかわからん、はい、感じが。いつつも。うわ、美味しそう。うん、どんなかわからんね。うん。おじいちゃんも食べろ。うん。おじいちゃんだけ以上ってね、あの、何やろがいっぱいやと。何やろって何やろ。キウイのね、キウイの温花がね、いっぱいはびこっちゃってね、うん、それを切り落とす。へえ。はい、食べて。はい。もうお茶がわかんない。これ早く食べる。もうこっち置いた。これとこれとどっちがいい、このおさじがいる、これ。あれは、うん、あの、何やるったらするときはもうね、ダメやね、レンゲは、うん、ここで構う、あ、それで食べてもらおうか。あとね、何が、お茶が、はい、これドレッシングかけたらいい。あ、こうしとこうか、トマトのお気に入りの、美味しい、すごい体にもいいみたいですね、これは。うん、どうぞ。昨日なんかね、まあ前に撮ったテレビ見よったけど、シークワーサーがすごい、ジュースがええらしいね。何、認知症予防にシークワーサーがええと、すごい。シークワーサーって何っていう、あるわい、果物は。これね、シチューです。はい、あ、鶏肉のシチューね。はい、
なんかこれはあのぶり大根、うん、なんかこれサラダです、はい、それで食べて、美味しそう、食べてください。いただきます。おじいちゃんにしてないか、はい、お父さん取りに来てご飯を、はい、はい、ちょっと来て、はい、お父さん今食べる、食べんかもわからんけど、まあそれいいですまして、食べんとこにパンを、パンをヒルメジンパンを挟んで3分の1食べた場合で、それとみかんとお腹が空いてますが、今日も美味しそうな、美味しそうなご飯です。美味しそうなご飯でございます、うん、満腹満腹、はい、満腹もしっかり食べて、はい、両足しないようにしましょう。あ、怖い、